はい、今回の動画は複数の表を別々の用紙に印刷する方法をご紹介します。で、まあ、今回はですね、この同じシート内に複数のね、表がありますけれども、この表をですね、まあ、同じですね、用紙ではなくて、別々のね、用紙に、まあ、一個一個印刷したいと言った場合に、まあ、一つやり方としてはね、例えばこの下の方のね、この表をですね、まあ、別のシートの方に移動させて、で、シートごとにね、印刷をするっていうやり方もあるんですけども、まあ、すでにね、同じこのシート内にね、このね、表があるんでね、このままでもですね、まあ、実は Excel ではですね、別々の用紙にね、印刷をするね、ことができますんで、まあ、今回の動画ではね、そのやり方をご紹介します。それではね、まず印刷範囲の設定をしないといけませんので、まあ、まずはじゃあ上の表ですね、この上の表のこの印刷範囲をね、マウスのドラッグとかで選択をしてください。で、次にですね、今度はコントロールキーですね、キーボードの、コントロールキーを押しながら、今度は下の表ですね、こちらの表の印刷範囲を設定します。はい、そうするとね、この上のね、表とこの下の表ですね、これが別々のね、この選択ができると思いますんで、この状態でこの上のページレイアウトタブをクリックしてください。そうするとこの中のページ設定というところの中にこの印刷範囲という項目がありますので、こちらをクリックします。で、次にこの印刷範囲の設定というところですね、こちらをクリックしてください。はい、そうするとね、先ほどこの選択したですね、この上の表と下の表ですね、これが別々でですね、印刷範囲のね、設定がされますので、まあ、この状態でですね、このファイルのところをクリックして、まあ、印刷をします。はい、そうするとね、今この印刷プレビューのところ見てもらうとわかりますけども、まずはね、このね、10月、12月のこの売上表が1枚目にあって、まあ、2枚目の方にこのね、1月、3月の売上表が印刷されるということですね。はい、といったことでですね、同じシート内にね、複数ある表をね、別々の用紙に印刷したいと、言った場合はですね、この印刷範囲のね、指定をしてあげることによってですね、まあ、いちいちね、その表をね、別のシートにこう移動させなくても、別々の用紙に印刷することができますんでね、このやり方もですね、覚えておいてもらえると便利かなと思います。それではね、今回の動画は以上になります。今回も動画を最後まで見ていただきまして、ありがとうございました。